これでもっとレディ様のお役に立てる。我が敵を踏んで。我が敵を撃て。負けるわけにはいかん。耐えられた。食らうぞ。負けるわけにはいかん。傷を癒したまえ。力が湧き上がってくるようです。私の剣を受けてみる。
以上やらせてなるものか。これ以上かの者に風のごとき軽さを。リゴスのところまで通してもらいましょう。やられるわけにはいかぬ。ここまで来れたことを褒めてやるぞ。だが貴様らにこの私は倒せぬ。我が敵を撃て。闘気の渦よ、巻き起これ。今度は容赦はせんぞ。しつこいやつめ。